目を開けたままくしゃみをすると眼球が飛び出る可能性がある。おならの平均速度は時速 12km。博多の塩はメキシコ・オーストラリア産。人は一生のうち睡眠中に10匹以上のクモを食べている。ケンタッキーフライドチキンの味付けを知っている人は世界にたった2人しかいない。野球拳には全国大会がある。ゴッホが生きている間に売れた自身の絵はたったの1枚だけ。普通の醤油よりも薄口醤油の方が塩分濃度が高い。働きアリの8割はサボっている。喉が痛い時にマシュマロを食べると痛みが和らぐ。